はい、どうも、クイズ編ノック編集長の夏目くと。なるみです。はい。さあ、やってまいりました、ドングレフェム。噛んでるしな。僕、こないだ、ちょっと面白い勉強会みたいなの行ってきたんですよ。はい。ショートショート講座っていうのを、めっちゃ面白そう。ノートが主催したんですよね。めっちゃ面白そう。面白そうでしょ。あ、終わった。終わった。いや、それさ、終わった。さっき言ってよ。うん。なぜノートをやるかっていうと、なんかね、このショートショートノートっていう、このなんだろう、ショートショートを書くボードゲームがあるの。へえ。どういうものかっていうと、これよくありがちなんだけど、この箱を開けると、あ、ごめん、まだ俺開けてなかったわ。バレちゃう。例えばね、この何、多分細かい何、携帯電話とか、あ、そうそう、3つぐらいをつなげて喋りましょうみたいな感じ。例えばこういったキーワード書いてあるのカードに。ああ。実家とか。そんな気がした。はい。バーテンダーとかもランダムに言葉が出てきて、それを2つ組み合わせて言葉を作って、それをタイトルとしたショートショートを書くとやりやすいですよっていうカードゲームなんだよね。よくブレスト用のツールとか出るよね、こういうのね。ランダムな言葉を組み合わせてアイデア出すみたいな。まあそれと結構似てるんだけど、こういうので組み合わせるとショートショート書きやすいっていうコンセプトのゲームなんですよ。で、実際書きやすくてびっくりしたんだけど、参加者20人ぐらいいて、多分7割ぐらいはもちろんショートショートなんて書いたことない人なんだけど、このゲームをやりながら、じゃあ5分で書いてみましょうって言うと書けるんですよね、意外と。これ結構すごくて、じゃあ実際この2つの言葉は言われただけで書けるかっていうと、ちょっとした考え方もあって、講師として来てたのは、田丸正友さんっていう、ショートショートの名人っていう方が来てくれて。へー。で、この人が言うには、何でもいいんですけど、新しくできた言葉について、メリット、デメリットを考えるといいと。うん。具体例言っていいですか？はい。例えば、発電に使えるタコっていう言葉があったとします。発電に使えるタコ、っていう言葉が出てきたとしたら、これをもとにじゃあショートショート書こうというときに、まずじゃあ発電使えるタコっていうのはどういったメリットあるんですかっていうのを考えるんですよね。そうすると例えばこの発電使えるタコは電気を発生させてくれるから、コンセント電気代がかかんない。そう、電気代かかんない。コンセント挿すと電気製品動くとか、あとタコは足が8本あるから、一度に8個の電気製品を充電できるとか、そういったメリットあると。じゃあデメリットは何だろうって考えてみましょうってなるんですね。次、デメリットはたくさんの電気を使うとタコ足にしてしまうと熱くなって揺れ上がってしまうみたいな、はい、デメリットあると。そうするとこのメリットとデメリットを組み合わせるだけでショートショートが出来上がるらしいんですよ。でこれ模範解答として出てきたのは、電気ウナギの原理を発展させて自分で発電できる電気タコが開発された。よく電源コードがたくさん差し込まれていることをタコ足配線と呼ぶが、この電気タコの場合は本当にタコの足でできた配線で8本の足から電気が取れる。ただし一度にたくさんの電気を使うと熱くなりゆでタコになってしまうと。これでもショートショートでいいらしいですよね。ショートショートとかぽいぽい。なのでメリットを面白く書いて最後にオチとしてこんな欠点がありましたとさってやると誰でも書けるっていう風に。でそういう風なことを教わって、その場でみんなでもう出てきた言葉でどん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 ショートショートを作るんですけど、書けるんですよ、3分5分とかで。へえ、面白い。で僕もその場で書いて手挙げて読み上げて、このショートショートの名人の田丸さんにコメントもあったりしてね、めっちゃ面白いですよ。いいな、これ。それイベントないんすか？もうない？終わった？終わった。先々週ぐらい終わったかな。でもまたやるんじゃないかな。どうやって知ったんですかそれ？あのノート開いてるとさ、右上によくイベント情報が出てるじゃん。そんな、なんか皆さんご存知みたいな言われ方して。ちょっと待って。note.com を行くと。パソコンで note.com 開くと。うん。バナーがあるの。右カラムってなんか告知っぽくないですか？右上は告知だね。そうそう。そこに、ショートショート講座がやってますよって出てたから、へぇ。押し込んじゃったんだけど、すげえ楽しかった。これちょっと面白そうっすね。うん。ちょっとこのゲームね、やりたいんだけど、それ以来誰にも人に会ってなくてできないんですよ。ゲームね、そのいいですね。なんかそのフォーマットで、じゃあ今なんかなるみさん3つ適当にポポポって撮ってみてくださいよ。じゃあ今引いたのがこれです、寿司と当たり前。じゃあ夏目さん、当たり前寿司で考えてください。当たり前寿司なの？3分で。寿司と当たり前、どっちでもいいよ。寿司当たり前でも当たり前寿司でも、なんだろうね。当たり前寿司というのはどんないいことがあるのかっていうのがまず考えて、その後どんなダメなとこがあるのかって考えて組み合わせるといいらしいと。寿司が空から降ってくるのが当たり前になってもう2年が経った。いい出だしそれは。今日の天気予報はマグロ。またマグロか。違うな、多分またマグロかから始めた方がいいな。さ、多分鍵括弧で始めた方がいい。はいはい、テイク2で。またマグロか。寿司が空から当たり前に降ってくるようになってもう
2年が経った。この出だしいいな。早くアワビかタコが降ってきてほしいな。うちの子供はいつもタコやアワビを待っているが、まだなかなか降らないみたいな、まあ、なんかそういうのを作ればいいんですか。で、なんか最後にちょっと今何にもオチがないけど、最後にちょっとしたオチがあるとクスとかいいのよ。今のね、書き出しがいいね。またマグロか、うん、またマグロかでもいいし、もう、うん、空から寿司が降ってくるなんてもう2年経ったみたいに、そういう時代ですよっていうふうに言っちゃうと入り込めるじゃん。そういうのが大事ね。はい、なるほどね。結構面白いですね。お題に出たのがさ、喋るコップと出たんだけど、うん、僕ね、そんなに書いたのがコップが喋るようになってもう2年みたいな。やっぱそうなる、ね、そうなるのよ。逆になんだろうな、もうちょっと今こう僕たちがすぐ出てくるってことは、うん、ちょっとフレームとしてありすぎちゃってるから、まあ、よく読んでたってことだよね、そういうのをね。うん、多分何、星新一、古関優とかさ、そういうので、うん、結構出てきちゃうんでしょうね。もうちょっと喋、るコップね。それってでもなんか冷たい冷たいとかって言わせたらいいんでしょう、多分。そう、うん、熱々いって最後は間違いで食洗機に入れて火傷してしまったっていうオチみたいなね。ああ、はい、うん、入れちゃダメっつうのね。結構ね、これドラえもんもそうだと思うんだよね。ドラえもんのさ、秘密道具ってさ、うん、最初のび太がドラえもんからそれをもらって、その道具を使ってやりたい放題やるじゃん。そうそう、いいことやるじゃん。確かに、うん、確かにメリットデメリットだ。そうで、最後それを使いすぎることによって降りかかっていくデメリットによって火やられたみたいな感じで終わるじゃん、うん、で全くのび太くんわーみたいな感じで終わるでしょ。だからそう、同じ構造なんだよね、ドラえもんとショートショートっていうのは。こち亀は、こち亀はそうです。最後やりすぎて部長に怒られるじゃん。中川に買ってもらったアイテムでやりすぎて部長に怒られるっていうメリットデメリットだよね。はい。あらゆるその一話完結の話ってメリットで勢いよく走らせといて、デメリットで落としをつけるみたいな構造になってるのかもね、うん、っていうのはあの、これやりながら思ったわ。へえ、面白いですね、うん、あのね、その講座の内容っていうのは YouTube でも配信されてて、でそのアーカイブは見れるから、へえ、途中僕が発言してるとこ見れるんで。見たい、うん、面白かったな。まあ、このショートショートノートっていうゲームなんだけど、ノートがどう絡んでるのよくわかんないのよ。まああれでしょ、ノートで書きましょうってことでしょ。ノート書きましょうかもしんないね。だからむちゃくちゃ、うん、何、サントリーがキーウェルみたいなのと一緒で、うん、まあそうね、遠いところで、うん、こう水を大事にみたいな。何か発信するときにさ、何もない日でも創作できれば書くことでできるから、うん、まあノートってその辺はいいことだよねっていう。へえ、面白い、うん、僕はちょっとショートショート作家としての一歩踏み出しちゃっても、なんかショートショートを書くのにノートがいいんすかね。これ言ったらノートさんに。いや別にせっかくやってね、紙のノートでもいいだろうけど、いやじゃなくて それもそうなんだけど、例えばライブドアブログがいいとか。それはまあ何でもいいんじゃない。ただゴテゴテ広告くれるのは嫌だよなっていうのはあるよね。そう、うん、じゃあ何でもいいのか、うん、いや例えばゆうこせきさんのゆうこせき .com ってあれもうなんかショートショートっぽいじゃないですか、あのサイト真っ白だもんね。そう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 、やっぱシンプルな方がいいのかな、うんうん、で言うとノートがいいかもしれないですね。まあ本当、ね、まあ、真っ白な CMS があればいいけど、まあノート使うかワードプレスでそういった真っ白のテンプレにするかみたいな感じだもんな。はいはい、なんかあんまり途中で広告最悪っすね。ショートショートで。やだよね、オチの1行前にアドセンス入るとかね。あれでしょ、このクリームで鼻の黒ずみすっきりみたいな。そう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 、俺気にしてないからいいよ、サバサバ女みたいになってる。もういい、あれほんとアテンション取られるからうざいんだよな、うん、へえ、また部署移動したんだってわかるっていう。ほらだってさ、うん、もうわざわざ会食についてってさ、そうオーナーからのプレゼント私だけもらえないのみたいなね。そうそう、よかったね、また男にこびれてみたいな。そうそうそう、見ちゃってんじゃん、見ちゃってん。そうっていうのあるから、やっぱシンプルな CMS を自分で作るのもいいかもね、うん、でまあシンプルが重要っていうと、じゃあノートはいいかもしれないですね。うん、まあショートショートの場合そうかもね、明らかに間に入ってほしくはないもんね。うん、ショートショートノートっていうのが販売されてるんですね、アマゾンで。久々にこのボードゲーム買ったんだけど、うん、これちょっとね、みんなでやりたいね、なんか集まる機会とかあればね。まあ、オンラインでもできるか、はいはい、僕がカードを引いてこうやってバッて見せて、はい、はいみたいな、チャット欄にじゃあテキストを貼ってねみたいなね。なんかまあオンラインのみ今やってるのか分かんないけど、そういうところでも余興に使えんじゃんというゲームだね。確かにね、書いてるところが配信されてるみたいなね。ああ、いいね、エディターが10個ぐらいの画面。なんかあのなんだっけ、ケンスーさんのやってるサービス、なんか00120みたいなやつでしょ。0120みたいな、00なんとかだよね、40なんとかじゃなかった、多分40スタジオだと思うけど分かんない、0120みたいな。この間知ったんだけど、あれって
今まで漫画家が漫画描くところ配信するサービスだと思い込んでたんですよ、うん、で初めて見に行ってみたら別に漫画じゃなくてもいいらしいですね。だってケンスンさん毎朝配信してるよ自分で。そうそう、あの Facebook ポスト書くところ配信してるじゃん、うん、だから、まあ、ショートショートでもいいわけだし、ノート書くところもいいし、僕がポッドキャストをあの編集する画面でもいいわけだよね。うん、なるみさんがなんか文章書いたり編集するところ結構需要あると思いますよ、うん、ね、文章でもいいんだと思って、ていうか何でもいいわけじゃん、あれ面白いなと思った。だから例えばなるみさんの書きたいけど進まないメルマガとか、うん、なんかそういうのだともうこの日に配信ってスケジュール入れちゃったらこの1時間で書かなきゃなーっつって、そっか、そういう風に結構いい、そっか、締め切りを守らせる効果もあるのか。そう、そう、はいはいはい、でしかも書いてるとこ見られてるからね。じゃあ今度やってみようかな、フォーゼロスタジオで見られながら締め切りギリギリの記事を書きますっていうのね。うん、いや、いいと思う、いいと思う。僕、それめちゃくちゃいいと思うんですよ。あ、あの、40スタジオ00。0120。じゃあ、0000スタジオと書いて、40スタジオですね。まあ、中の人がちゃんと覚えろよっていうふうに今言ってきてます。ちょっとなんかあの、どっかからね、うん、強い圧を感じました、ね。感じますね。いや、この40スタジオね、結構使ってみようかなと思った、それ見て。確かに。ポッドキャストの編集画面とか良くないですか？どうせ毎回やるわけだし。いや、めっちゃいいと思う。しかもなるみさんちょっとサボりがちな時に、うん、よしやるか。そう、あ、こういう風にあのオケしてんだみたいなね。はいはい、いいじゃん、うん、それやってみましょう。僕なんか配信できるある、あるかな。ねえな。いやいや、あの配信すること決定してるニュースレターでいいじゃないですか。あー、それはあるね、確かに。となんだろうな、なんかそうやってエンジニアとか、だからプロセスが文章を書く、うん、それは多分実装もエンジニアリングも一緒なんですけど、プロセスがこうじゃないって行ったり来たり消えたりするのは楽しいですね。うん、そうだね。なんかどっかに納品する原稿だとさ、著作権上あれだから、やっぱ自分のブログとかがいいのかね。まあそうなりますよね。漫画家さんとかだと一発であの線引くんだとか結構見てて綺麗ですからね。さっさっさって書いて、ね、あ、目から書くんだみたい。すごいよね。うん、面白い。なるほどね。いやいやいや、何の話でしたっけ？ショートショート。ショートショートは意外と書けるんじゃんっていう話でした。うん。うん、